った。ついにあの商品が、ワクワクの商品が何店舗なのかな、販売されたということで進んでまいります。はい、セブンイレブン今日は7選ということで、無添加商品ご紹介していきたいなと思います。私はですね、普段管理栄養士として小学生からプロのオリンピック出るようなアスリートまで栄養サポートを行う会社をしておりまして、そんな中でですね、管理栄養士として、まあ、普段選手たちにも、まあ、無添加商品だったりできるだけ素材がシンプルなものっていうところをお伝えはしているんですが、今日は7選ご紹介していきたいと思います。まずは1つ目、もう待望のあの子ですよね。前回のセブンイレブン編かな、見てない方はぜひチェックいただけたらなと思うんですが、セブンイレブン編でご紹介したグリーンスムージー、テレビで見てきたでみたいな、もうぜひ全店舗展開されてほしい、そして限定じゃなければいいのにみたいな話でビールしたかと思います。筋も乗っけておこうかなと思うんですが、もうスムージーにしちゃったからあれなんだけど、これお店で作る3分の1の緑黄色野菜が取れるグリーンスムージーでございます。国産ケール使用ということで 120g 以上の野菜が取れています。ちなみにこれお値段は278円でございます。入っているものはパイナップル果肉、ケール国産、バナナピューレ、人参ピューレ、ブロッコリーピューレ、濃縮リンゴ果汁、水飴、濃縮グレープフルーツ果汁、糖練乳、食物繊維、豆乳でございます。良くないですか、めっちゃシンプルでできていて、ちょっと練乳入っちゃうね、ちょっと甘さはあるものの、糖質 0.3、タンパク 1.5、炭水化物量 2.8、食物繊維量は 2.8 でございます。取りづらい栄養素を取り上げられるのいいですよね。結構満タンになんかこうケールとかワシャワシャってとこまで入ってまして、スムージー状にするとこれぐらいに作りました。飲んでみたいと思います。朝ごはんとか、ちょっと野菜少ないんだよな、でもコンビニ生活なんですみたいなことか、いいですよね。飲んでみたいと思います。うん、あ、そんなに甘さも感じず美味しいです。めっちゃ美味しい。なんかもっとここまで、なんだろう、スムージーにしなくてもいいかもしれない。なんかもうちょっと冷たくても美味しいかなっていう、さっき買ってきたばっかりなんですけど、結構速いスピードで食べちゃうから、もうちょっと氷感があってもいいかもしれないけど、栄養素取ろうと思ったら氷増やしたくないんで、なんか追い氷自分でしてもいいかもしれない。いいですね。これ4種類ぐらいあって、ベリーとかヨーグルトっぽいやつはちょっと添加物入ってしまうんですけど、パイナップルの方は固まるとオリゴ糖とか入るのかな、まあ、そういうのはちょっと置いてきつつ、一応無添加っていう感じ で、 でもこれが一番私としてはお気に入りかなと思います。ではいきましょう。次2つ目、ちょっと似たようなのでいきましょう。セブンイレブンさん、こういうカットフルーツもね、いろんな種類売ってまして、なんかリンゴとかマンゴーとかね、いろんな、あとベリーだけじゃない、いろんな種類がこう入れ替わっているかなと思います。これグレープフルーツですね、218円でグレープフルーツしか入っておりません。南アフリカ共和国ということで、もうこのチャンネルずっと見てる方はおなじみかもしれませんが、パーティー焼けが苦手です。苦手科目パーティー焼け得意な人いるのかな、ポテトチップス食べる人は得意な人違うか、諦めてハサミで切ってきました。こんな感じでございます。結構入ってる、食べていきたいんですけども、結構ね、ガチガチに凍ってるんで、外で競技する選手とかの捕食にもおすすめかもしれないです。お弁当につけたりとかね、こういう感じです。これ 半切れ、なんか大きいやつも入ってます。こういう感じ、大きいやつも入ってます。食べてみましょう。だいぶ冷たいからな。あ、でも美味しいやつ。ビタミン C 補給にもいいですし、夏はこれからいいんじゃないでしょうか。暑くなってきてね。これは218円でございました。次、3つ目いきましょう。3つ目、同じシリーズではあるんですが、ちょっと使う用途が違うかなと思って買ってきました。セブンイレブンさんで売ってましたよ。これ手軽に食べる20キロカロリー、パイナップルです。もうパイナップルオンリー、しかもこうワンハンドで食べられるっていうのは、外で練習するような選手だったり、捕食として食べるっていう選手には非常にいいんじゃないでしょうか。ワンハンドありがたいですよね。こうやって車運転しながらとかでも食べられるし、こうパイナップルでございます。こんな感じ。これは128円、お手頃な値段で食べやすいし、めっちゃいいんじゃないでしょうか。うん、おいしい。アイスコーナーにありました、ぜひ見てみてください。めっちゃいい。これどこでも置いてほしいね。捕食にめっちゃいいですよね。でお弁当につけとけば保冷剤代わりにもなるし、捕食にも使えるし、とってもいいんじゃないでしょうか。お値段感も手頃でとてもいいと思います。うん、なんか完熟した方がパイナップルっていう形で、こう酸っぱいの苦手っていう方も楽しく食べれるんじゃないかなと思います。4つ目ですかね。もしかしたらもうどこかの回で紹介したかもしれないんですが、
いなと思って、この前の缶詰の回でもご紹介したんですけど、シラスになります。シラス、これお値段は276円です。何がいいって、こういうのこれ愛媛県産のイワシ稚魚と食塩しか入ってないんです。無添加で、なんなら補食にもなりますよね。いいタンパク源になります、こういう形で。で、寮の選手とか、なんか お母様いないんだけどコンビニだったら行けますみたいな人はこういうのを選んでもいいですし、遠征先とかでタンパク源欲しいなみたいな時はいいんじゃないでしょうか。 100g あたり 18.6 だから、これ25しか入ってないから、4で割ったら CC16、まあ、4点ちょっと 5g近く入っていますが、何もないよりはすごくいいんじゃないかなと思います。2種類か2つに割れないんだよって思いながら挟んでいきます。ちょっとそこが難点かもしれない。遠征先とかこうなるとすごい便利だし、ちょっとしたとちょい出しにやっぱりしらすごく便利なので、しかも人間さんっていうのね、食べてみましょう。こんな感じ、なんか濃くなさすぎそうですね。ふわふわって感じです。思ってるよりふわふわです。パリパリとかじゃなくてふわふわなので食べやすいかなと思います。これとトートバッグのご飯とこれつければ結構いい感じに食事が整うんじゃないかと思います。コンビニご飯を買われる皆様、工夫次第でいくらでもコンビニでも取れるのかなと思います。過去いろんなコンビニの回でいろんなものをできるだけ被らないようにご紹介してきたかなと思うので、他の動画もぜひ見ていただけるといいんじゃないかなと思っております。では続きまして、お惣菜をもう一ついきましょう。前回うの花をご紹介したんじゃないかなと思うんですね。でうの花ともう一つ、こちら切り干し大根になります。切り干し大根は切り干し大根、油揚げ、醤油、砂糖、人参、みりん、椎茸、乾燥椎茸、ね、チキンオイル、だし、食塩になります。 75g 入っております。いいですね。もしかしたら食べたのかな、いやでも食べてない気がするんですよね、紹介してない気がする。切り干し大根です。シンプルだと思うんですが、あ、なんかチキンの香りもする、チキンオイル入ってるからですね。おいしい。あ、おいしい。お出汁効いてて、で椎茸の感じがすごい効いてる気がする。あと切り干し大根もなんか、あるかな、細すぎないんですよね。結構切り干し大根の主張してる。おいしいです、めっちゃ。好き。歯ごたえがあってめちゃめちゃ美味しいですね。なんか甘みとか、醤油の感じもなんか、辛すぎずすごくいいんじゃないでしょうか。ご飯にも合う形でめちゃめちゃいいんじゃないかなと思います。お手頃なお値段ですね。確か128円なんで、ちょっとどれもこれも値上がりがしてきてますね。でもおすすめです。いきましょう、次。あと2つ。あ、これはすごい脂質を上げたくないけど糖質は取りたいみたいな感じですね。でもおやつは食べたいなみたいな時もあると思うんですよね。そういう時におすすめ、水羊羹、こしあん、砂糖、寒天、塩でできております。脂質は 0.3 とめちゃめちゃ低いですね。エネルギー量198、タンパク 4.0、 糖質は46とありますね。選手たち糖質制限ってあまりしないんですね。糖も欲しい、ちゃんと。でも、まあ、お砂糖で取ると血糖値乱高下しちゃうから、いろいろ考える必要があるんですが、でもおやつ食べたいけど脂質は上げたくないみたいな、そんな時にいいんじゃないでしょうか。こういう形ですね。結構入ってるんですよね、これ量が。税込み226円になります。これグラム数書いてくれてないのかな。グラム数は書いてないですね。あ、そりゃそうか、なんかスイーツってグラム数なんて書かないです。柔らかめです。美味しいです、すごいなんかこう口どけよしって感じです。なんて表現したらいいんだろう、うまい表現が見つからない。お汁粉を固めましたみたいな優しさがありますね。でもめっちゃ美味しいです。これだけ量があるので満足感あるんじゃないでしょうか。なんなら半分でもいいぐらい、美味しいです。では最後いきましょう。最後ですね、じゃじゃらーん。あ、今まで紹介したのかな。バージョンアップされていってますね、このセブンさんのやつ。特にセブンイレブンがなんかもともと最初に三温糖にし始めたのかな、白砂糖じゃない形にし始めたんですけど、かといって三温糖がベストっていうわけではないものの、加糖ぶどう糖液糖とかいうですね、いちご味とか結構いろいろ入っちゃうんですけど、これシンプルなんですよね。
タンパク補給にもなるのでいいなと思っております。タンパク 5.8 とありますね。大きいタイプもあるのでそちらとよりタンパク源取れるかなでしょうか。このなんか端っこまで飲む方法誰か教えてほしい。ぜひそういうの詳しい方コメント欄にお願いします。うん、美味しいです。食べる順番間違えたかもしれない。水羊羹の後での食べ物美味しいです。結構甘さもある。満足感もすごい高いんじゃないかなと思います。うん、和食でワンハンドで取れるっていうのもすごくいいですね。凍らせたらどうなるんだろう。結構アイスみたいな形で飲むのもいいんじゃないかなと思います。これは飲むヨーグルト128円ですね。これも割とお手頃かなと思います。今日は7選ご紹介してきました。いかがでしたでしょうか。もうベストオブベストはこれかなと思っております。私的に大興奮は、うん、なんかちょっと溶けてきてからだとよりこういろいろゴロゴロしてる感があって美味しいかもしれない。うん、なんか冷たいままも好きだし、このちょっと溶けた感じも美味しいですね。いろいろ試してみてはいかがかなと思います。なんか他の味もぜひ試された方はコメント欄といただけると嬉しいなと思います。このチャンネルではアスリートのための栄養の情報や無添加情報のコツを発信しております。そしてですね、詳しく知りたいなと思った方は概要欄に LINE の追加方法があります。そちらではアスリート個別用サポートのレッスン体験会の情報だったり選手のサポートたちの様子だったりをお届けしているので、ぜひそちらも参考にしてみていただけたらなと思います。またですね、夏以降たくさんイベントがあるんじゃないかなと、今アスリート個別用サポートもスタッフのみんなと企画をたくさん練っているので、ぜひそちらも楽しみにチャンネル登録しておいていただけたらなと思います。皆様いかがだったでしょうか。また次の動画でお会いしましょう。アスリート栄養チャンネル深見のりでした。